アンパンマンとカレーパンマンが空を飛んでいます。甘いあんこがいっぱい詰まったアンパンマン、すごく美味しいよ。辛いカレーがいっぱい詰まったカレーパンマン。アンパンマンよりもっと美味しいよ。森の中で誰かが泣いています。よし、僕が助けに行く。カレーパンマンはそう言うと降りていきました。森の中で泣いていたのは迷子の子だぬきでした。ほらほら、子だぬきくん、泣くのはおよしよ。ヒリリと辛くて美味しいカレーパンマンが来たよ。子だぬきはきょとんとしてカレーパンマンを見ていましたが、前よりももっと激しく泣き出しました。うわー！子だぬきくん、なぜ泣くんだ。お腹が空いているんだろ。僕は一口食べてごらん、おいしいよ。だって僕は辛いものが嫌いなんだもん。お腹が空いているけどカレーは食べられないんだもん。子供はみんなカレーが大好きなのに、僕を嫌いだなんてひどいよ。カレーパンマンも一緒に泣き出しました。その時顔を出したのはお面をかぶってアンパンマンになりすました狼でした。泣くのはおよしい子だぬきくん。甘くておいしいアンパンマンが来たよ。ほんと？うれしい。アンパンマン大好き。子だぬきは大喜びです。カレーパンマン、君はすっかり嫌われたようだね。子供はやっぱり甘いものが好きさ。さあ早くどこかへ行ってくれ。ドーン。アンパンマンはカレーパンマンを手で押してあっちへ行けと言いました。カレーパンマンは仕方なしに言われるままにしましたが、本当は草の陰に隠れながらアンパンマンの後をついていきました。誰もいない寂しい崖の上まで来ると、アンパンマンはいきなり子だぬきに飛びかかりました。おいしそうな子だぬきだ。さあ食べてやろう。キャー！アンパンマンに食べられるなんて怖いよ。草の陰で見ていたカレーパンマンはびっくりしてしまいました。アンパンマンの偽物だ。こいつ尻尾が生えてるぞ。カレーパンマンは飛び出すと、えいとばかりに飛び蹴りで偽物のアンパンマンの顔を蹴りました。いやー！アンパンマンのお面が外れると中から出てきたのは食いしん坊の狼です。もう少しというところをよくも邪魔したな。こうなったらお前から食べてやるぞ。狼はカレーパンマンに飛びかかりました。カレーパンマンは狼と戦いましたが、とうとう崖の淵に追い詰められてしまいました。狼はカレーパンマンが草で足を滑らせて倒れたところをガブリ。カレーパンマンの頭が破れてカレーが飛び散ります。辛いよ。カレーパンマンのカレーはものすごく辛かったので、狼はヒーハーフーと大騒ぎ。カレーパンマンの方もカレーがすっかり飛び出してぺちゃんこになりました。その時、本物のアンパンマンが飛んできて、アンパンマンの偽物なんてひどいやつだ。やっつけてやる。狼はアンパンマンに蹴飛ばされて谷底へ落ちていきました。アンパンマンはお腹の空いた子だぬきに自分の顔を食べさせました。さあ、どんどんお食べ。お腹がいっぱいになったらお母さんのいるところへ連れて行ってあげる。いただきます。うわー、甘い。カレーパンマンは少し寂しそうです。そのうちきっと君だってカレーが好きになるよ。カレーパンマンのカレーは美味しいんだから。ジャムおじさんのパン工場へ帰ってきたアンパンマンとカレーパンマンは早速おじさんに作り直してもらいます。僕はうんと美味しくてヒリリと辛いカレーをたっぷり入れてね。
わかったよ。はい。美味しいカレーもたっぷり。僕にはほっぺたが落っこちるほど甘いあんこをたっぷり。きれいに作り直してもらったアンパンマンとカレーパンマンはまた飛び立ちます。なんといってもカレーが一番美味しいよ。子供たちはカレーが大好きさ。やっぱり甘いあんパンさ。辛いカレーパンマンと甘いあんパンマン。本当は仲良し。助け合ってお腹の空いた人たちを助けよう。それゆけ。頑張れアンパンマンとカレーパンマン。